今日は初めてのマドリード。美術館や街歩きなどマドリード1日観光します。皆さんこんにちは。猛烈会社員を辞めて旅に出ている猫旅です。今1ヶ月間のヨーロッパの一人旅に出ています。フランス・パリから始まり、今2都市目のマドリードです。これからヨーロッパの各都市を紹介する動画を配信していきますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。昨日のチェックインの時に聞かれて、ホテルの朝ごはんをオプションでつけることにしました。ラインナップはパンや、スペインなのでハムやチーズの種類が豊富です。自分で温めるタイプのパンケーキ、ジャムや蜂蜜、美味しそう。いただきます。ただこちらで9ユーロ1400円と思うと少し割高なので、これ以降のホテルでは朝食はつけず、前の晩に自分でヨーグルトやバナナを調達することにしました。こういう時に旅のお役立ちグッズとして紹介したカトラリーセットが大活躍します。持ち物動画で紹介しているので、よかったらご覧ください。朝ごはんを食べ、市内の散策をしながら最初の目的地のプラド美術館に向かいます。今回のマドリードでの予定ですが、そもそもマドリードはスペインの首都であり、地理的にもスペインのど真ん中にあります。サグラダ・ファミリアなどで有名なバルセロナはこちらです。今日マドリード1日観光ということで、こんなプランにしてみました。まずプラド美術館、そして街歩きしながらソル広場、マヨール広場を散策します。その後サンミゲル市場でランチを食べ、王宮に訪問、ソフィア王妃芸術センターでピカソのゲルニカを見学し、パエリアのディナーで終了。スペインの首都ではありますが、観光という観点では比較的コンパクトに回れる都市で、今挙げた箇所は頑張れば徒歩で回れます。スペイン旅行となるとバルセロナと合わせて訪れる方が多い街かと思いますが、観光名所という観点だとバルセロナの半分ぐらいで回れるイメージです。2都市行かれる方はバルセロナ多めの日程がおすすめです。ちなみに先ほどのプラド美術館からマドリード王宮までは歩いて30分ぐらい、市内も徒歩で移動できる観光地になっています。市内の中心部はパリと比べてよりクラシックな建物が多い印象です。昨日の雨雲がまだ残ってて、空はどんよりしています。そしてプラド美術館に着きました。ここはもともとスペイン王室のコレクションを展示していた場所で、革命後にプラド美術館という名前に変更されました。事前にチケットをオンラインで買っていたので、時間に合わせて入館します。行かれる方は公式サイトからチケットを購入しておくのをお勧めします。入る前に簡単な荷物チェックがあります。空港の保安検査のように水の持ち込みができないようなので、入館前に水分補給を忘れずにしてください。プラド美術館は館内撮影禁止でした。エルグレゴ、ゴヤ、ベラスケスなど歴史で学んだ画家たちの作品が多かったです。2時間ほどかけて全体を回りました。前日の雨もあり、天候がまだ不安定で、みんな行くところがないのか、別の美術館の前にすごい行列ができてました。午後からは少し晴れるようなので期待です。有名な広場を通過しながらサンミゲル市場でランチを食べたいと思います。マドリードの建物は本当におしゃれで、これ語学学校と書いてありました。こちらは市の建物です。夜はライトアップする時もあるそうです。この手前の噴水はシベーレス噴水といって、18世紀に建てられた有名な噴水だそうです。歩いてるとガイドブックなどにも載っていた生ハム博物館を発見しました。博物館というより普通の生ハムショップでした。そして色がすごいキャンディーかマシュマロのショップなどもありました。海外で売ってるお菓子の甘さとそのサイズは本当に毎度びっくりしますね。私自身が甘いものあまり得意ではないというのもありますが、よくこれ一人で食べれるねっていう量が出てきますよね。ソル広場の手前でサッカーグッズショップを発見しました。ソル広場に到着しました。メトロの中心の駅があり、マドリードの紋章にも使われている熊とイチゴの木をモチーフにした銅像が立っていることでも有名です。こちらがその熊とイチゴの木です。待ち合わせ場所になったりしてて、なんか渋谷のハチ公みたいだなと思いました。アップルも一等地にありました。これを見るとやっぱりリンゴのマークだけでアップルだってわかるコミュニケーションってすごいブランディングだなって思いますよね。広場の外周はこんな感じです。
カルロス3世という方の銅像がそびえ立っています。マドリードの街としての発展に貢献した人だそうです。ソル広場を通過して市場の方に向かっていきます。この門をくぐるとマヨール広場というところにたどり着きます。フェリペ3世の命を受けて17世紀に着工したマドリードのシンボル的な広場で、オレンジ色の建物に囲まれているのが特徴です。過去は闘牛や祭り、演劇だけでなく死刑執行も含む数々の公的な行事の舞台となっていたそうです。広場の中心に建設を命じたフェリペ3世の銅像が堂々と立っています。広場を抜けると目的のサンミゲル市場に到着します。ここでランチを食べようと思っていたのですが、様子がおかしいですね。なんと雨の影響でクローズしてました。残念すぎる。本来は新鮮な地元の食材が手に入り、その場で調理されたご飯をカウンターでカジュアルに食べれる最高の場所だったんですけど、残念です。そして近くで別のお店を探したんですけれども、こちらメゾンデルチャンピニョン、実は有名店だったそうで、ガイドブックなどにも載ってました。名物はこの巨大マッシュルーム。ほぼ全テーブルがこちらを頼んでました。歩き疲れたのでお昼でしたが、ビールも注文しました。とっても美味しかったです。この後はマドリード王宮に向かいます。歴代のスペイン王家が住居としてきたこの王宮は、ヨーロッパ最大の床面積を誇る豪華な宮殿だそうで、ベルサイユ宮殿などの2倍の広さがあるそうです。かなり並んでそうだったので中には入りませんでしたが、外周して庭園などを見て回りました。こちらが建物の外観です。裏側にある大きな庭園の遊歩道的なところを歩いて回っています。とても整備された綺麗な庭園で、地元の人の散歩コースにもなってそうだなと思いました。歩いていたら、なんと野生のクジャクに遭遇しました。オスとメスですね。そしてすぐ逃げちゃいましたが、猫もいました。クジャクって野生にいるんですね。いいものを見れました。王宮のすぐ横にあるアルムデナ大聖堂も外観だけですが見ることができました。こちらも中は色鮮やかな礼拝堂が特徴のようです。近くにあったこちらはアラブの城壁跡です。9世紀イベリア半島がイスラム勢力に支配されていた時代に建てられたもので、市内に現存する建造物では最古のものだそうです。この後はまた街の散策を続けつつ、少し寄りたい場所があるのでそちらに向かいます。スーパーマーケットのカルフールです。海外のスーパーって何を売ってるかを見るだけでも楽しいですよね。まず入って目に飛び込んできたのがこのオレンジです。スペインはオレンジの産地でもあり、いろんな種類のオレンジ、みかんがありました。あとは大きなスイカや、ちょっとこれはメロンですかね。はい。あとはこういったパッキングされたサラダ、これも夕食とか軽いランチとかすごいいいなと思いました。あとお寿司ですね。ちょっとこの間の寿司よりもネタが大きくてすごい美味しそうで、ちょっと買いそうになっちゃいました。あとはこれよく見るんですけど、その場でオレンジをすりつぶしてジュースにしてくれる生搾り機ですね。あとは海鮮物だったり、あとはお肉だったり、普通のスーパーでもこのコストコサイズで売られてますね。チーズやヨーグルトのコーナーは本当に種類が豊富で、これも住んでたらたくさん試すだろうなって思いました。そしてお酒コーナーはビールがだいたい1本1ユーロ弱、百数十円なので日本より安いですかね。ロング缶だし。クラフトビールも種類がすごいたくさんありました。あと驚いたのはワインの安さ。結構大きめのボトルで 2.2 ユーロ、だいたい400円ぐらいとかですかね。すごい安いですね。そして種類も豊富で、白も赤も本当にたくさんありました。そのまま街中を移動して、次はソフィア王妃芸術センターというところに向かいます。移動の合間にマドリードの街について基本的なところをお話しできればと思います。まず治安ですが、日中の街中は特に危険を感じることはありませんでした。夜は暗くて若干怖いところもあったので、大通りのみを通るようにしていました。
物価は日本と比べたら高いですが、ヨーロッパの中では普通かちょっと安いぐらいで、ホテルもバルセロナの方が高かったです。移動手段は紹介した観光名所なら徒歩移動が可能で、メインとなるアトーチャ駅からも徒歩移動が可能です。食べ物は全く心配無用で全部美味しいです。街の清潔度はゴミが落ちてたりちょっと汚いなと感じました。通貨はユーロで、現金は使うところがありませんでした。トイレも問題なく使えます。ソフィア王妃芸術センターに近づいてきました。20世紀のスペイン美術を多く所蔵する美術館で、ダリやピカソ、ミロの作品がある美術館です。そしてここのメインはピカソのゲルニカです。ゲルニカは撮影が禁止でした。スペイン内乱で苦しむ民衆の姿に衝撃を受けたピカソが約1ヶ月間で描いた作品です。ゲルニカのサイズは縦 3.5 メートル、横が 7.7 メートルのとっても大きい絵です。暴力や混沌に苦しむ人々を描いている作品で、1937年の5月1日に制作を開始し、6月の4日に完成したものです。なんと日本には来たことがない絵だそうです。現在は状態維持のため門外不出になっているそうで、とても貴重なものを見ることができたなと思いました。ゲルニカの部屋への行き方を簡単に紹介すると、入ってすぐ建物の外からも見えている透明なエレベーターで2階に上がって、奥の別棟にあるのでそのまま進んでいくと人混みができているのですぐにわかると思います。オーディオガイドは日本語がなかったです。見たい絵や気になる絵があったら事前に情報をチェックしておくといいかもしれません。帰りにお土産コーナーに寄りました。美術館だけにこんな感じのセンスのいいラインナップに加え、この芸術センター自体のロゴがとっても気に入ってしまいました。ただ美術館の名前が書いてあるだけなのですが、色合いとこの文字組みがすごい素敵じゃないですか。当然メインの展示であるゲルニカの関連グッズも多く販売されてました。私はこちらのマグネットを購入しました。8時ぐらいですが、まだまだ外は明るいですね。一日が長く感じられて、なんかお得な気分です。ディナーはこちら、タベルナ・カルメンシータです。1854年に創業した古いレストランで、後で調べたらマドリードで2番目に古いレストランだそうです。店内はこんな感じでタイルで装飾されていて、とっても可愛いです。テーブルや椅子も年季が入っていて、雰囲気のあるレストランでした。ここで白ワインを注文。そしてメインのパエリア、とっても大きかったのですが、ランチが少なめだったので結構食べちゃいました。野菜の出汁が染みてて本当に美味しいパエリアでした。お米が食べたいって思ってたので、一日動いた体に最高に染みました。マドリード観光いかがだったでしょうか。次はバルセロナに移動して、ガウディ建築のサグラダ・ファミリア、FC バルセロナの本拠地カンプノーなどに行ってきます。今後も各都市の情報を発信していきますので、ぜひ高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。